これこそパワードローバーデュラン26の秘密の一つ、クレーンゲームモードなのだ。よし、今だ。取った。どうしたの？サンダ、どこ行ってたんだよ。うん、ちょっとね。ピエトロ王子、マルシア、フローネルの森へ帰らなかったの？言ったでしょ？私もお手伝いするって。ありがとう。でも、もう遅いから眠った方がいいよ。けど、白騎士さんが言ってたよ。休んでおかないといざという時働けないって。マジャスター、うりゃー、やろう、どっせー、うるさい。これってわざわざあんなの使わないで手で取った方が早くない？確かに。こうなったら奥の手だ。お前は、こんなに騒いで起きないお前が悪い。冠いただき、いいぞ、いよいよだ。これでポポルクロイスは僕たちのものだね。なに？大丈夫？お父さん、国王様。闇魔王、そこまででござる。残念だったな、闇魔王。しかし、いいアイデアだった。完全変形のパワードローバーデュランだったのに、どうして侵入したことが分かったのだ。ベランダにこれが落ちてきたんだよ。なんだこれじゃ。ああ、僕が今食べたやつだ。なんだって？ともかく、おとなしくするでござる。知恵の王冠は、絶対に渡さないぞ。こうなったな。シャバダバだ。知恵の王冠、いただいた。あれな、お前たちどうしてここに。待て、気をつけて、ピエトロ王子。やったやった、知恵の王冠を手に入れたのだ。Thank you.
を取り戻しに行かなくていいのかよ。また間に合うよ。いいのだいいのだ、これが天才の知恵なのだ。よくやったでござるな、ピエトロ殿。神々魔王さんに向かって飛び出した時には心配しちゃったわ。ありがとうよピエトロ、おかげで知恵の王冠を奪われずに済んだ。うん、私もピエトロの活躍する姿を見たかったですわ。さすがはパウロ国王の子、ピエトロ王子はポポロクロイスを救った英雄ですな。そんな風に言われると照れちゃうな。ワンツーワンツーチェックワンツー、なんでだ。ワンツーワンツーチェックワンツー、ああポポロクロイスの新しい支配者、悪の天才ガミガミ魔王様のお出ましである。ああ、これぞ男のロマン。パウル、約束通りポポロクロイスいただきにやってきたぞ。何を言っておる、それは知恵の王冠を手に入れたらという話だろう。だから知恵の王冠はしかと手に入れたのだ。知恵の王冠は僕がちゃんと取り返したよ。残念でした、あれはすでに俺様がすり替えた偽物だったのさ。じゃんじゃじゃーん。おお王冠が本物か偽物かの区別もつかないとは愚か者め。そんなそうだったの、オイラも気がつかなかった。なんて言葉、突き抜き邪魔だ、邪魔だ。おお、やったぞ、ついに知恵の王冠を手に入れたぞ。神々魔王さん、嘘をついたの。卑怯でござる。嘘などではない、知恵を使う者と使われる者、使われた側は必ず騙されたというが、それは知恵が足りない何よりの証だ。そんなこいつは一本取られた、一瞬の隙を突くその知恵、さすがだ神々魔王、お前の勝ちだ。そんなやったやったぞ、これでポポロクロイスは俺様のものだ。バンジャーイバンジャーイバンジャーイ。僕、また失敗しちゃった。僕の竜の力どころかお父さんの知恵の丘も守れなかった。王冠集めは男のロマン。待たせたな、今日から俺様とヒューちゃんのため偉大な愛の国を築くのだ。さあレッツレッシング、岩へ紙吹雪、凱旋パレードは男のロマン。こうして